はい、皆さんこんにちは。ハレレプロの津村健二です。今回第67回 NTG 対戦バラエティハレレコンバットということで、今日は特別なゲストを迎えてお送りしたいと思います。ご視聴ありがとうございます。ハレレ屋の平林です。硬いですね。硬いね。まあこういうの言ってるの初めてだからね。そうですね、うん、平林さんの、紹介を簡単にさせていただきますと、僕が初めてグランプリ出たのは2002年なんですけど、もうその頃にはとっくにプロツアーに出て、グランプリももうトップ8ですね、入賞されていたというかなり息の長いプレイヤーで、まあ、詳しく知りたいというか、2001年グランプリ仙台トリックス平林とかで見ていただけると、はい、多分いろんな記事が出てくるんじゃないかなと思います。はい、ちょっと最近ですね、スタンダードが面白すぎて寝不足な日々が続いてるんですけど、まあ、今日はせっかく平林さんにいらっしゃっていただいてるので、ちょっと昔のスタンダードをやってみようかなと思いまして。だいぶ昔のデッキだけど、もう15年前とかそれぐらい昔のデッキなんですけど、ちょっと昔のスタンダードの魅力なんかも伝えていけたらなと思います。ちなみに平林さん、スタンダードって最初にやられたらいつ頃ですか？最初にやったのはもう21年前。21年前。何の環境ですか？エクソダス？いや、もうアライアンスとか。アライアンス、フォーソービルがスタンダード。フォーソービルがスタンダードだった頃っていう。あったんですね、そんなもの。さすがにデュアルラウンドとかはまだもう使えなかった頃だけど。全然想像ができないですね。そのアライアンスとリバイスはどれぐらいの差があるか知らないです。僕が始めたのはウルザぐらいですか、ね、ウルザサーガとか。今日平林さんが使ってるデッキは対戦したことは何度かありますが、カードは持ってなかったので対戦したことがない。はい、僕が使ってたのはもうちょっとマイルドで2003年ぐらいですかね。そうですね、2003年なんで、それでも15年前ですね。そうですね、15年前はい、ちょっとまあ15年前ちょっとルールが今と違うカードがありまして、それはまあ当時のルールで、はい、やらせていただこうかなと思ってます。はい、というわけで、じゃあ時を超えた20年前のおっさん対決をお届けしていきたいと思います。じゃあ試合の方よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあ先手後手、はい、大きいのでかい10。はい、じゃあ先手、はい、かなりの両ハンド、かなりの両ハンドかなりの両ハンドもう初手から吸血の強持者で最速、いや3ターン切るぐらいは3ターン切る手札なんですね。ちょっと今信じられない会話も聞こえましたが、こちら3ターンキルを前にしてはもう悠長悠長みたいな感じですけど、まあ基本的にこのカードがあればもうこの時はキープなので、はい、まあちょっと対戦相手はおっかないですけどキープしたいと思います。では、はい、お願いします。お願いします。じゃあピンを置いて終わりです。うわ、 C 級じゃないですか。いきなり左に曲がらんのか。こちら FF の金ね、ギルド門を置いてんのやばすぎる。だってこの最初のドロー次第ではいきなり、次はならなかったけど、ダイレクシャーの投球今だ。まさか暗黒モノリス、モノリス、モノリス正気ですか。こちらのキーカード強制を置いてるんです。でも一応いけるか。いける。ここは見切り発車をしようということで、はい、アップキープにクロマンを出して吸血の乗車を打ちます。18取りました。はい、平地を使う。バンチを使って平地。そう。では今引いた平地を手札に加えます。はい、ではセットして。はい。大嘘かな。して、はい。無色1マナ浮かせた状態でアカデミーの学長をプレイします。あ。確かにこれは浮かれる。じゃあ私も放送に今、サフダードには当時はなかったので取りました。アカデミーの学長が出ました。はい、取りました。ではファイレクシアの方でアカデミーの学長を支えて追放します。ではあとはプレをしたりはしません。はい、で
出てくるのは用語モスの取引をプレイします。これも確かレガシーで禁止だったよね。そうヴィンテージですら最近制限が解けたみたいな。ヴィンテージのストームとかに入ってるレベルのカードで、今のライフが18点だったで、なのでまあ1枚ずつ引いてもいいんですが、ここはごっそり14枚残り4、残り4枚引きます。なぜ残り4かっていうと、はい、あと1回吸血の強持者を打った上でカードを引けるような状態にしている。ああなるほど。ライフは4点なので吸血の強持者で2になって、はい、ヨーゴムスの取引でもう1点払って全部で3点っていう状態。これはまあほとんど決まったも同然って状態ですね。14枚で決まらないコンボデッキどんなやつ。実際決まらなかったことは何回かあるんですけどね。で、じゃあ吸血じゃない暗黒の儀式を行って、はい、じゃあまず黒4か黒4にします。それからもう1回暗黒の儀式を行って、はい、黒6にします。で、無色マナと黒4つを使ってファミリア、そうです、スカージュの使い魔をプレイします。手札を追放すると、いや、手札を1枚ディスカード、それが黒魔のディスカード。ディスカードとんでもねえな。とんでもない、はい、出ました。1ではカードを5枚捨てて、はい、5マナ魂の黒魔をプレイします。そんなダサいかとても公式戦では使えないようなカードですけど、そう、5マナ操作で4点ドレイライフを4点、なのでちょうどいいので回復した分のまた4枚を引きます。そしたら、はい、1番を使って吸血の強者を打ちます、はい、これでライフが2点です。歯を探していきます。白マナ、そうです、バンチューで白マナ探すカードだそうです、ね、毎回白マナをサーチしてます。でまた1点ペイして手札に回復、残りが1点なので、3枚ディスカードして、はい、レイムスの歯をプレイします。出ました。その後に2枚ディスカードして、はい、でこの黒1マナを使って、はい、この白マナでエイリアンと勇気系をプレイします。で5点ゲイン、はい、でまあ大体においてもそのまま引いてしまいます。はい、次が6から1枚、2枚捨てて死体発掘を打ちます。死体発掘はクリーチャーをお互い墓地から場に戻していいっていうカードなんですが、当然のように相手は墓地にクリーチャーがいません。まあ今回に関してはこのブリリアントの勇気をまたプレイして6になってまた5枚引きます。そうこうしているうちにライブラリーがかなり薄くなってきているとはもうないです、正直なところ。で2枚引いてグリフモーツをプレイします。で、2枚引いて、で、またダサいやつ、ダサいやつ、ダサいやつで4点で4枚引いて、そこからまた1枚引いて、さて、そろそろライブラリーを全部引こうかっていう感じですが、残りが2、4、5、6、もうちょっとですか。そしたら、もう1回2枚捨てて、下へと落ちます。はい、ここから引きます。はい、では1枚捨ててこれをサプリプラスします。で、縁切りをプレイします。縁切りはもうほとんどこれが決まると勝ちにほとんどつながってしまうっていうカードで、場にあるパーマネントを好きなだけサクリファイスしてその分1点回復するカードで、またドローにつながる。そうですね、この場合だともはやこのスカージュの使い魔とヨーグルスの取引が全然もう無価値なので、他のものは全部サクリファイスしてしまう。10、2、4、6、8、16点に17、もうライブラリー引き入れちゃう。そうですね、なのでちょうどいいのでライブラリーを全部引いてしまえば残り5で全部引いてしまうと、さすがにこの状態からまあ負けることこれで勝てなかったらありえないんですけどまたダサいやつ、そうそう、ダサいやつを打ちます。で、
3枚と暗黒の儀式からダサいやつを打ちます。いや、もしかしてアブカード入ってる？もちろん、それはもうスタンダード使えたらね、スタンダードでも4枚使えたという。4枚使えた。そこからプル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 と暗黒の儀式で黒に前を浮かせた状態で全然のガード、そう、ヨーグモスの位置を置きます。ヨーグモスの位置、レガシー禁止ですよね。とんでもない、墓地のカードをすべて手札であるかのようにプレイできるということで、はい、で、今まで使ったやつがそう、すべて暗黒の儀式を連打した上で、またダサいやつをその気になれば仮のモノリスもいっぱい展開した上で魂の表現を打つとライフが20ってなくなるという。これはちょっと時代を間違えたね。はい、これでは厳しいですな。ウィルナイトマジで止められないレベルの。当時もカウンターが入ってるデッキがあったんですけど、やっぱりそのカウンタースペル4枚だけだと、その赤字の学長をその死体発掘とかの、はい、2回アクションとかで結構かわすことができてて、とんでもないデッキ、こんなデッキが2003年の世界チャンピオンでちょっと荷が重かった。そうですね、違うデッキも、このデッキがちょうど1999年から2000年のデッキなので、じゃあまあここだったらもしかしたらいけるかもしれない。はい、というわけでピットサイクル公演ちょっと今1時間ほど受けまして、ピットサイクルはやはりちょっと容赦がなかった。さすがにもうすごい綺麗に5回ぐらいダサい殺され方をして、ちょっとまあピットサイクルはちょっと強すぎたなと、はい、もうちょっと最近のデッキ同士の対決をお送りしたいと思います。はい、お願いします。はい、じゃあ改めまして全然動き、はい、8ほぼ、じゃあこちらの先生で、はい、もうね、あんな凶悪なタップに出てこない。正直バーゲンと比べると恐ろしく遅いハンドなんですけどあんな出来と比べないでください。そうですね、3ターン目にやっとクロックが出るという、まあでも一応キープします。はい、こちらまあもうこちらも平和そのものですけど、まあ序盤からしっかりアクションもしていけて粘りもバッチリというわけで、まあちょっと土地が少ないが問題ないかなと思います。はい、ということで、はい、じゃあお願いします。はい、終わりです。平和ですね、やっぱり2万7ランドじゃない、やべですよ、2色ランドがたっぷり脅迫、最近ドミナリアにいた、ドミナリアにいた、あいつドミナリアもう本当に20年ぐらい前から再録されてるけど、まあ
果は当然お支払いになりますね。もちろんもちろん。おー引けた。で、じゃあ17、じゃあで15です。おー強い。総合見ました。はい、じゃあちょっと待って、その能力能力なんだ、能力にスタック、14。はい、確かに黒いカードなのに青か赤のカードを戻すっていう、まあ、なかなかマニアックなのもイメージはあれですよね、ウリックスの元祖クローシストとか。そうスタックで、あっ、ん狡猾な願い、はい、本当に本当に本当にまあまあ確かにこれで見えてる神の怒りね、そう、打ちやすくなって、じゃあ終わりです。で、どうします、もうちょっと、はい、打っていったらお互いやって、16、13で終わりです。お、これはブレイジング、イエス、おお、これはかなりいいカードです。次で11でディスカード1枚、はい、はい、じゃあ終わりです。お願いします。はい、来ました、ついにミラーリズブレイク、この自分のマナだけ2倍になって、こちらのクリア全部プライチプライチの修正さっき使ったセーブが出るからコンボがいいね。そうですね、全部に意味、はい、急にデビスカードが、あのハンドに正義の命令か強制かインパナライズがあるとすごい強いので、なんとなく正義の命令を持ってる気がすごくするので、こいつはすごくないですよ、ないないないしかしないということで、お終わりです。9、はい、おお、え、熱い熱いが難しい、大丈夫、9、ミラーリコンボが出して、はい、ありがたいことにマナバーンがないので終わります、はい、そしてちょっとは隙を見せないと、なかなか大胆に見せないと。これぐらいいいか。8万出して、青を1浮かして、ルーパーのやつ入ってコピーにします。はい、で、コピーから。はい。で、オリジナル。はい。ああ、なるほど。前のターン、ルーパーのやつを引いてたから。しかし、しかし、地味でな。とね、これがもう3枚なくなってるのが、でもう生まれ出して神を選ぶ、はい、で締める、では、はい、終わりです。終わり、つらい、どうします、さすがに、もう、しかしこちらも9でしょう、ローサンリクラメーションで回収するという、いつか引けるかなっていう状態、まあでもな、どっかで思い切らないと、まあな、6万か、6万で1万で浮かして
うわっすごい。で、1マナ浮いてたので、はい、それを3マナ、あとで4マナか、はい、4マナ、はい、6の7マナで残り2マナ、青、白残して、はい、コピーしながら3点払って残りが6で、コピーからで、オリジナル、はい、やってることはすごい。早くライフ回復までたどり着けば、あーでもこれもう一ターンぐらいしかないかな、こちらの勝ちでしょうか、はい、1点は大丈夫か、もう3の倍数以外は多分そんなに関係ないんで、設置しても大丈夫だと思います。強制が離れてしまうと驚愕、はい、まあ一応でいいかな、終わりです。フレンチ5、フレンチのパターン、もうだいぶだいぶ薄いですね。そうですね、でも来てんじゃん、青白6まま出して、はい、青白使って、はい、1回1回、はい、で、2回使って、はい、もう2まま出て、はい、引けるか、ライフビーンさえ引いてしまえば、おっ、あ、けどこのデッキもそうっす、ね、あ、フラッシュオブインサイトのフラッシュバック、フラッシュオブインサイトって言ってもわかんない、9マナ、9マナ、青白浮かせてコピー、はい、で青白浮かせて、はい、では、コピーコピーして、で、オリジナル、はい、あと2マナで残り1枚を探してるから、まあなかなか、もう3点払うけど、もう3点はさすがに死んでしまうかな、じゃあ浮いてたマナで今日で、はい、6マナ出して、はい、強制を使います。残りが青青白白、はい、お、まさか、あ、サイドボード、ランニング石を。確かライフ回復は、なんだっけ、相手がアタックしてこないとライフ回復を積極的にするカードは入れてなかったけど。詳しいですね。これで、もう一旦帰ってくれば絶対勝つなんで、残り4マナの2マナを使って、はい、使います。残り2枚残り2枚も使って、はい、うーっはい、こっちは見てください、終わりです。さあ、終わりです、アンタップしていいですか、アンタップしてもお、さすがにこれは戻ったか、出たでしょ、はい、お前にライブラリを攻撃したいぐらいこれで終わるか、あ、スキープにやるのが一番いいか、一回終わりで、アップキープ、アップキープ、普通にコピーなしで管理にしよう、もう一枚持ってるやつ、はい、で、1まで浮いてて、はい、よし、で、キープにこんなに行けばあるでしょう、1、12の13、13で、11すごい、最後に11枚上から見て、手札に、はい、いいですか、全部引いて、ジャッジを呼ぶとか11枚、もしくはそこにあるとか、おー、ついで、好きなのまさに、はい、右して、流れとお待たせしました、はい、これで、これで大丈夫です、はい、はい、
じゃあどうぞ。はい、終わりです。そういう意味で安全確保できてる最中に打った方がいい気がする。で、終わりです。うわ、すごいです。相手がぼーっとしてて、ライブラリーはなくなるとか、そういうのが一番。では、ようやくクロックが来たので。クロックなので、ここに来て。ブレイジングスペクター。やっとクロックが来たので。残り少ないライフを、これで。大丈夫です。はい。これで16です。16、ちょっと時間。この隙を使って、じゃあ僕マナ出して普通にキャストしてコピーしたい。辛い。大丈夫。はい。12点目。はい。これで17になりました。はい。12点目。で、もう急に途端に2点ぐらい通しても大丈夫です。はい。じゃあ2点。はい。始めると、はい、終わりです。10、18万。はい。X15、15。33の兵士が15体。15体。うん？あ、違う。そんなに出た。あ、出るか。出る。とんでもない。とんでもない。で、アンカウントしたい。はい。今だとライトリンクついてる。お。で、ドローします。はい。過剰過剰に、はい、で攻撃宣言で、はい、マイナス60点。ダメージ60点。ダメージがこっちは出ない。16です。16。じゃあマイナス44点になりましたわけです。ありがとうございます。はい、というわけでお送りした第67回ハレラコンバット、いかがだったでしょうか。とね、初めての時代を超えたスタンダード対決ということで、ちょっとカードパワーレベルめちゃくちゃ特にやっぱりバーゲンはもうなんか今のモダンでも多分勝負にならないんじゃないかっていうぐらいですか。いや、もう本当にさすがレガシーで禁止になってるだけのカードパワーかなと。当時のスタンダードだと、まあ、他にもバーゲンより年代を遡れば、例えばモーマーだったり、はい、もしくはメグリムジャーだったり、もうそこら中に即死コンボがいたわけで、なんか1キル2キル当たり前の世界。まあそこまでではないですけどね、うん、今のスタンダードとは全然似てることない。今のスタンダードで1キルはまあないですからね。冒険の気がまずなくなってます、うん。まあ、コンボって言ってもなんかあのデブウルミってエネルギーとか霊吉か、霊吉とかなんかちょっと違いますよね。あとはジェスカイの流星、うん、まああれは比較的近いですけど、やっぱ速度感が全然違いますよね。いやでも久しぶりに回せてかなり楽しかった。もうピットサイクルだったですね。回してる方が楽しいそう、そう、回される方は。いやだからアンちゃんとヴィンテージやった時に僕結構ずっとぼーっとしてたんですけど、それに近いものを感じたんで、当時のスタンダードは本当に恐ろしいなと思いました。はい、皆さんも、もし家に眠っているスタンダードのデッキとか過去のエクステンドのデッキだったりがあったら、ちょっとぜひやってみていただけたらなと思いましたが、はい、もしコメントで、いつ頃スタンダード始めたかとかいうのを教えてもらえるとありがたいです。実際当時のスタンダードのカードは、はい、もう全然そのモダンとかレガシーで使えない、でも使えないだけに結構安くなっているカードが多かったりするので、うん、まあ機会があれば見て考えていただければなと思ってます。僕はずっと昔から補充っていうデッキに、そのオールザーピットサイクルと同じ時代のデッキなんですけど、に憧れてて、今レガシーでひっそり作ろうとしてるんですけど、なかなかうまくいかなくて、はい、そういった昔は組めなかったけど、今だったら組めるみたいなデッキを使ってみるのが、レガシーとか、フルネコマットの醍醐味じゃないかなと思います。意外とその年代を超えて、新しいカードと組み合わせたいのもあったりしますね。最近のカードも全く想像ができないですよね。どんなことが起こるのやら。リプレイに紹介してくれんちゃうと、もしかしたらすごいのあるかもしれないこんなカードあったみたいなのがあるかもしれませんし、はい、というわけで皆さんも昔のスタンダード、ちょっと時代の組み合わせはシビアだなと思いましたけど、
まあ、またやってみたらな。そうですね、ピッタサイぐらいやめといた方が高確率で友達がいなくなりますはい、というわけで今回は Q スタンダードをお送りしました。ハルヤ本末第67回ご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。はい、また次回の放送もよろしくお願いします。